日本関東地方神奈川県横浜市神奈川区、恵比寿町恵比寿町は横浜市神奈川区の町名。定番を持たない単独町名である。住居表示は未実施森屋町、生麦町地崎の埋め立て地で1927年に寄港1933年3月22日に新設された。町名は七福神に由来しており、 周辺には、大国町や保定橋、樹郎橋などの地名、施設名が見られる。神奈川区林海部の工業地帯に位置する。神奈川産業道路が、北方向、東方向に走り、北側は、恵比寿運河を渡る、恵比寿橋を経て、森屋町三丁目、新小安方面、東側は、宝運河を渡る、布袋橋を経て、宝町、鶴見区大国町方面と結ばれている。 神奈川産業道路の西方向については、現状庁内で途切れているが、将来的に臨港幹線道路と接続する計画がある。町の大部分は、昭和電工横浜事業所が占め、無機化学製品の製造を行っている。他に、農政事務所の食料サイロや渋沢倉庫、KDDI の海底ケーブル保管庫などがある。 面積は0.428平方キロメートルで、恵比寿町全域が工業専用地域であるため、住人はいない。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。